マベースですね、トウモロコシを使ったムースで、上にコンソメブライユといいまして、鶏肉のお出汁をジュレ状にしたものですね。で、上にカニ身とキャビア、あとペンタスというお花、こちら食用のお花です。花言葉が親愛なる愛。お料理の方にニンニクはご用意してよかったですか？はい、大丈夫です。はい。この山の裏で温泉を掘りまして、はい。その掘った土をですね、清水の窯元に持ってって作っていただいたオリジナルの箸置きでございます。今日使ってるその清水焼きでご用意してますので。はい。じゃあ、しますね。
お肉休ませますね。こちらフランス産の醤油ですね。こちらがね、黒胡椒をですね、潰したミルネットというものです。こちらわさびです。こちらはね、淡路島の玉ねぎ、こちらのサラダでご用意しています。ちょっとね、照明を落としてからめの方をしていただけますか。ポン酢、隣がエシャロットと赤ワインを一緒にしたソースで、その隣、緑のソース、こちらはですね、大葉とですね、